こんにちは、代々木の家のカイトです。今日はですね、代々木の家の窓辺の紹介をしたいと思います。なんで窓辺の紹介をするかっていうところなんですけど、自分が普段設計する時も窓はすごい大事な要素として考えていて、ただ窓それ自体を今回喋るんじゃなくて、窓辺のことを喋ろうと思ってます。じゃあ窓辺って何なのって感じだと思うんですけど、窓辺ってもうちょっと窓より大きく空間を捉えているような言い方で、例えばですけど、窓だけじゃなくて窓と、その手前の、テーブルだったりとか、窓と、その手前のソファーとか、そういうのをこう一緒くたに捉えて窓辺っていう風に考えると、結構そのデザインの幅って広がると思っていて、でうちの家も今日は4種類の窓を紹介するんですけど、その窓ごとに窓の手前に、どういうものが置かれてるかとか、どういう生活を想定して設計したかっていうのは違ってくるので、そこら辺を紹介できると面白いかなと思ってます。では、1個ずつ見ていきたいと思います。まず最初の窓は、オフィスリビングのデスクの前の窓です。この窓は腰の高さまで壁があって、その上が窓になっているので、ちょうどその窓の高さとデスクの高さがなんとなく揃ってたので、ここはデスクとセットの窓辺を考えました。ただご覧の通り、日中は結構この太陽の光が強く入ってくるので、ちょっと正直作業は日中はしづらいので、仕事は結構ダイニングとかのテーブルでやることが多いんですけど、でやっぱりデスク周りって結構物とかが現れたりすると思うんですけど、窓枠がちょうどこう小物を置くのにはちょうどいい奥行きになっているので、例えば、電卓とか、あるいはなんか文房具とか、あるいはなんか小物を入れるボックスとかを結構並べています。この窓の先にはですね、椿の木が見えて、代々木の家は2階にあるので、ちょうどデスクに座ると正面に椿の木の葉っぱが見えて、すごい仕事をしてても気持ちがいいです。2つ目の窓も、オフィスリビングの窓です。こちらもさっきのデスクの窓と一緒の高さで、腰までは壁になっているんですけども、その高さを利用して手前にデイベッドをつけて、でその窓とそのデイベッドの高さの間には、クッションを敷き詰めて、ソファーと窓が何かちょっと合体したような、そんな雰囲気の窓辺を作っています。ソファーをこう作り付けにした理由としては、窓とセットのソファーを作って、ソファーにこう座ると、後ろから太陽の光が入り込んで、窓とか光とかそういうものを背負い込んで座れるような、そういう窓辺を目指して作りました。やっぱりこの窓は、さっきのデスクの窓と一緒で、家の中心にある窓なので、この窓を中心にして家が作られていくようなイメージで設計したんですけど、2つ窓が並んでるので横幅も大きいですし、それと同じサイズでソファーを作ると、かなり家の中の現れ方としては、主役になるような家具になっているかなと思います。さっきのデスクの窓と一緒なんですけど、これはおそらく 2,30 年前に作られた窓枠がそのまま残ってるんですけど、窓枠は残して壁だけ壊しているので、近づいてみるともともと壁があったところの痕跡がわかるんですけど、それを外したことで壁からこの窓枠がニョキッとこう前に飛び出しているような、そんな風なデザインになってます。でこうすることで結構空間としても輪郭がはっきりしたりとか陰影ができるので、空間が単調にならないというか、メリハリをつけるための一つの方法になっているのかなと思います。そうですね。で、オフィスリビングの窓については、家の中に光をいっぱい入れ込みたいので、基本的にカーテンをつけてません。あくまでこの空間はいろんな人が来たりする、オフィスとかそういうちょっとパブリックな雰囲気の空間なので、カーテンがなくてもですね、意外と生活してて気にならないです。ただ、夜になると内部の光が強いと外から丸見えになっちゃうので、オフィスリビングの照明は比較的暗くして、外からあんまり中の様子が見えないような、そういう工夫はしています。次がオープンストレージの窓です。オープンストレージの窓は床から天井まである、いわゆる掃き出し窓って言われる大きめの窓なんですけど、実は最近レースのカーテンをつけました。やっぱり掃き出し窓は結構面積的にも大きくて外から丸見えなので、
でかつ寝室とか水回りにも近いというエリアで、外からの見え方をも考慮しつつ、結果的にはレースのカーテンつけることにしたんですけど、そもそもオープンストレージって、民芸品とかカーペットとか布、テキスタイルみたいなものをこう収集して集めて、見せるための場所だったんですけど、窓辺もこういうレースのカーテンみたいなテキスタイルがあるっていうのは、他のテキスタイルとの相性を考えても結構面白いかなっていうことで試しにつけてみたんですが、結果的にオープンストレージって他のところも全部白い壁とか白い床で作られてるので、この白いレースのカーテンもすごい相性良くて、オープンストレージ自体が結構抽象的な雰囲気になって、個人的にはすごい気に入っています。であとはこの窓も南面に面しているので、結構直射日光がもともと強く昼以降に入ってくるお部屋なので、物を直射日光から守ってあげるっていう意味でも、カーテンつけてよかったのかなと思っています。次の窓はダイニングルームの窓です。この窓は普段こんな感じでテキスタイルをクリップで留めて垂らしていて、全部閉じちゃうと結構暗いので、いつも半分布で垂らして半分オープンにして、光を部屋の中に入れています。で、ここの窓辺で特徴的なのはやっぱりワインボトルが並んでることかなって思うんですけど、そもそもなんでこういうことを始めたかっていうと、このダイニングルームを作る時にやっぱりこの窓の手前にダイニングテーブルがあって、隣に食器棚もありますし、ダイニングテーブルに座ると、窓と後ろの収納棚に囲まれたような空間になると思ったんですけど、この窓辺とその飾り棚の上にワインボトルとかが並んでいると、なんか飲食店みたいにこうお酒に囲まれてるみたいな雰囲気が作れるかなと思って並べ始めました。で結果的になんか友達とか家に来ると、なんかお店みたいだねとか言ってもらえるので、結構うまくいってるかなと思ってます。では今日は窓辺の紹介をしてきたんですけども、皆さんいかがだったでしょうか。自分自身もですね、お気に入りの窓辺とかはあるんですけど、やっぱりこう時間帯によって過ごしやすい窓辺って一日の中でも変わってくるので、僕は結構一日中、いろんな窓辺を映りながら生活してるんですけども、皆さんも今日見た窓辺の中で、好きなものがあったらコメント欄とかで書いていただけると嬉しいです。今回も最後まで動画を見ていただいてありがとうございました。グッドボタンを押していただけると嬉しいです。また次の動画も楽しみにしていてください。